あかんか。よしよし。おっちゃんの醍醐味やな。あともうぶっ込むだけですもんね。燃えてきたんがいい。また入っとる木もすごいんけね。入っとる剣もすごいね。よう燃えとんやけど。あ、でもこれも負けとらんよ。負けとなんか負けてない。全然負けてない。大丈夫大丈夫。